イヌヤシャ、ごめんね、待っててくれた。カゴメ、バカ野郎、今まで何してたんだ。カゴメ、カゴメちゃん、お久しぶりです、カゴメ様。魅力様、サンゴちゃん、シッポーちゃん、私来たわ。私がいない3年の間に少しずついろんなことが変わっていた。しっぽーちゃんは立派な狐妖怪になるために村の外に修行に出ていくことが多くなった。弥勒様とサンゴちゃんは随分家族が増えて賑やかになっていた。私は楓ばあちゃんに教わりながら薬草を煎じたりお祓いの手伝いをしている。凛ちゃんも楓ばあちゃんに預けられて暮らしている。殺生丸が連れてるのかと思った。楓が言ってた、人里に戻す訓練らしいぞ。どっちでも選べるように。あ、殺生丸様、カゴメが戻っていますぞ。ふん。お兄さん、あれ、なんかすごく嫌な顔した。で、イヌヤシャ、あんたも？すげえ嫌な響きだった。なんと気やすいやつ。一言文句を言ってまいりましょう。うるさい、殺すぞ。これからもきっと少しずついろんなことが変わっていき、私はここで生きていく。イヌヤシャと一緒に毎日を積み重ねていく。イヌヤシャと私は明日につながっていく。明後日。